僕たちが飛行機を愛する男、リックチャンネルのリックです。ことです。はい、というわけでね、今日は、ベラフォンテーヌに泊まってみたっていう動画をね、回したいと思いますが、今日、とりあえず、まだチェックインの時間じゃないので、ちょっと羽田空港で遊んでいきたいかと思います。行こう。アメリカンが止まっております。ちょっと雨でやばいんです。というわけでね、今羽田ベラフォンテーヌに着いたわけなんですが、今歩きます。はい、という今なんと部屋に着きました。今から開けていきたいかと思います。ちょっと待ってくれ。新しい匂いがしますの。こういうホットが一番好きなんですよ。なんかお菓子みたいなのがある。まずカーテン開けてみましょうわ、見える。やった。うわ、フィンランド。うわ、見える。よっしゃ。これ一番大当たりの部屋です。風やばい。